の山頂、月純奈です。ジュンナ、ちょっとなんかこうケイト・ローサス選手にってどんな選手か教えてくれる？あ、ケイト・ローサス選手、なんか俺、あんまり格闘技そんな知らないから。そうですよね。なんか名前は知ってるけど、どんな選手か分からないとか。そうですよね。多分お顔と名前はね、もちろん皆さん今ご存知で、すごい私より全然有名な、あの今本当乗ってる格闘家、こう今一番女子格闘家イコールみたいな、うん、私の中でですよ、うん、イメージが、うん、あって、で、ケイト選手は、うん、アマチュアからしっかりこうあの経験値を積んでプロになった、うん、私は今回プロデビューいきなりしちゃったじゃないですか、うんうん、でずっとこう経験値を積んでアマチュアからコツコツやってきてプロで、で今12戦、うん、試合で、あとライジンで1試合した選手で、うん、イメージとしてはオールラウンダーって言って、その MMA でよく言うのが、うん、ストライカーとか、うん、グラップラーみたいなって言うんですけど、多分どっちもバランスよくできる選手なんじゃないかなって試合を見る限りは思います、うん。へえ、そうなんだ。バックボーンが私と同じ伝統派の肩、私組手メインで、まあ、肩もやってたんですけど、うん、組手で世界取ったんですけど、うん、肩のなんかで小学生の時に全国大会出てたみたいな、うん、あとは柔道もちょっとしてたみたいなのは、うん、あの聞いたことがあるので、うん、まあですかね、バックボーンは、うん、肩とさ、肩ってさ、太極拳と空手の肩って違うの？あ、全然、あ、でも多分体の使い方とかは、うん、やっぱりこう人間の骨格とかね、うん、に沿ってやってる部分があるから、多分被るところはあると思うんですけど、うん、あの多分見てるポイントが違いますね。だから太極拳は私が聞いた、私太極経験してないんですけど、うん、してる人に聞いたら、やっぱ流れるように止めない動きみたいな。なるほどね。ちょっと難しくてでも大事、うんうん、で空手はどっちかって言ったら決め、パシッパシッってこう、うん、例えば組手もやめがあるから一個一個やっぱ決め、うん、決め、うん、えいっ止まるじゃないですか、うん、っていう感じで打つから、体の使い方とかは似てても、同じようにここ大事だよってやってても、表現として太極拳はそんなピシピシって止めない。ああ、なるほどね。でも体はビシビシって止めるみたいな感じで、うん、あ、そうなんだ、はい、なるほどね。で、そっちのだから私は組手でスパーリングをより多くやってきたんですけど、うん、ケイト選手はそっちのこの決めとか切れとか形をやる方の型をずっとしてた、うんね、ずっとっていうか小学生の時かな、うん、してたっていうのは聞きました。あ、じゃあこの前コラボした福山、福山、そう、あ、違うんですよ、ケイト選手と同じ道場だった方がメッセージしてくれて知りました、うん、あ、そうなんだ。そう、そうなんだ。実はあの私のあのインスタを見てくださってて、うん、そう、実は僕の同じ道場で昔空手してて、うん、でどっちもあの盛り上げる試合を楽しみにしてます、うん、みたいな感じで、はい、そうなんだ、選手も頑張ってくださいって言ってもらって、結構さ、コメントでもさ、なんかあのいろいろあるじゃん、ケイト選手だけど、なんかファ、ケイトさんのファンだけど、純奈さん頑張ってください、なんかそれすごいいいですよね、いいね、なんか格闘技って感じがするね、うん、そう、なんか純奈さん手加減なしで行ってくださいみたいな、なんかほらサッカーとかってチーム、うん、いや、私もこっちだから、野球もこっちだからみたいな、パッてなるけど、そうね、格闘技好きだし、こっちの推しだけどこっちにも頑張ってほしいみたいなのは、うんうんうん、なんか格闘技独特というか、すごい好き、私も。そうね。でも私見てても思いますもん、うん、なんか、やっぱ勝ち負けどうしてもついちゃうじゃないですか、うん、こうやってて、うん、で、やっぱもうそれが明白だし、うん、ってなると、どっちも頑張ってここに立ってるんだなっていうのは、やってればもう分かるから、まあまあ、 そうね、そうそうそう、確かに、ね、気持ちはすごい分かります。私もだから結構他の選手見てて、この友達とかでもやっぱ相手の選手すごかったらすごいなって思っちゃうし、うん、友達とかこう応援してる選手がいても、相手の選手もやっぱ頑張ってたらおおってなっちゃうんで、うん、もう自然と応援しちゃうから、そうね、そこすごい私は格闘技の好きなところですね。なるほど、ね、でか逆に私を知って、を知ってこうから応援する人も、あ、ケイト選手かっこいいなと思ったら多分応援してるし、うんうんうん、だ、確かにね、うん、ケイト選手で 何年ぐらい MMA とか総合でやってる、多分、うん、4年とか5年ぐらいだと思います。ちょっとすごい調べてこうやって見てないんですけど、うん、なんとなく試合のその年数、なんかいつした試合みたいな、うん、やっぱ動画とか見てたら、まあ、3、4年前ぐらいの動画が結構あったので、あ、なるほど、ね、はい、ただその前がアマチュア時代があるから、うん、そこはちょっと分かんないんですけど、うん、あ、まあ、そうかそうか、そうか、はい、なるほどね。ケイト選手ってキックボックス、シュート、シュート出身の、ケイト選手は幼少期に柔道空手してて、うん、でそこから多分キックとかしない、してなくて、多分ダイレクトで MMA、うん、あ、そうなんだ、はい、結構多い、多いです、多いです。あ、多いんだ。全然なんかキックとか私みたいに空手とかしないで、うん、MMA でとか、あとはどっちかっていうとグラップリングで、うん、あの柔術でとか、う
それこそ柔道でとか、うん、でその全然打撃じゃない方から来る方もいれば、あの私のチームメイトとかハンドボールとかバレーとかやってた子が MMA 来て今一緒に練習してる。マジか、はい、すげえ。だからみんなこう全然いろんなこときっかけに始めるので。なるほどね、はい、でケイト選手はできます、できます。ケイト選手は多分他の試合は出てない。あ、そうなんだ。あのそういう面ではね。まあなるほどね。だからできます、できます、できます。へえー、そっか。やろうと思えば。てかそういう人は多いんじゃないですか、スタート。他のやってないけど格闘技やったら MMA ハマっちゃって、うん、ちょっと試合出てみたいなってなってプロになったみたいな。そうなんだ。全然、はい。なるほどね、うん。そっかそっか。行こうとしてる？行こうとしてる？プロテインもさっき飲もうとしてた。ちょっとね、ちょっと純奈に俺すごいこう影響を受けてる。でも楽しいですよ。なんか自分の弱いところも分かるじゃないですか。動きながら、うん、なかなか生きてて私ここが弱いなみたいな感じないけど、うん、っていうのも気づいて、でもそれをいかにこう直してって直してって、ある日突然それが克服できた瞬間とか達成感あります、うん、ああそっか。全然試合メインとかじゃなくてね、うん、プロになるとか試合出るとかベルト取るっていう目標以外にも、うん、やっぱりこの普段の動きとかで自分ちょこちょこちっちゃな目標みたいなのができてくると、結構多分だから会員さんがすごい多いですね、あの一般の。ああなるほどね、うん、全然健康目的だか、うん、あとやっぱそういう風に上手になるのが楽しいとかってやってる、うん、女性も男性も両方結構。なるほどね、はい、いるので、ジムにも。そうか、俺もなんか最近ちょっと純奈にさ影響を受けてさ、 V シットを始めてさ、すごい腹筋を鍛えてる。私腹筋を鍛えてるとは言ってない。いや俺はね、自分でね、そうそうトレーニングを、まず腹筋から鍛えたらダメかなと思って。確かに、体感そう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 、実は僕もジムを。あ、そうなの。いいですね、勉強されて。ジャブロはジュンナと戦いたいんだもんね。いつかじゃあ VS ジャブロでね、あのスパーリングをね、そうやるから、ね、やっぱ引退試合とかもし自分がある日やってて、そこのジャブロさん上がってくるかもしれない。月のラストゴングで。やばいね、あるな、ウェイト多分合わせれるもん、ジャブロさんなら。頑張れ。ジャブロさんなら頑張ればウェイト合わせてくるから。え、ケイトさんって今東京だっけ。もともと関西多分出身なんですよね、うんうんうん、兵庫県かな、うん、うん、兵庫県で MMA、うん、多分デビューした時は多分最初兵庫でしてたけど、うん、今は東京に来て。あ、今東京にいるんだ。東京のジムで多分練習してる。そうなんだ、はい、俺なんか前動画見たらなんかフリーって書いてたから。あ、でも多いです、あの所属してても、うん、その練習はしてるんで、どっかしら、うんうんうん、だから所属って言って在籍とか名前を正式に置いてないだけで、うん、練習は、ね、はい、だから逆に私がボクシングの先生とか習いに行くのも所属は MMA だからしてないけど、うん、ボクシングを習いに行ってる、うん、なるほどね。あ、結構転々としてる。そうですね、いろんなっていうのは転々としてる。そうですね、だからここっていう在籍場所は決めてないっていうだけであって、ただ練習場所は絶対あのね、毎週みんなどっかしらしてると思うので。なるほどね、はい、東京でしてると思います。あ、そうなんだ。あ、東京にいるんだ。うん、なんか意外とその辺の駅前とかでなんかねえ、偶然あったりするかも。でもあったら気づくでしょうね、あ、花があったらね。そうだよね、相手わかるしね。ね、気づくと思います。はい、なんかそれでそこでファイトが始まったらやばいです。それはもう捕まってます。それをコントロールできない格闘家は危ないから。あ、そっか。よし、じゃあリングの前に一回やっちゃおうか。ファイトこう、もうイメトレが完全にできてて。いやもうこうやったらこうやって返そうってなって、本人が目の前に来た瞬間に駅前でやるよ。バキにすぎ、バキにすぎ。あ、そう。もう私たちはちゃんとあの刑事の中で限られたルール、決まってるルールでやって OK なの。なるほどね。いや、そこで始まったらやばいな。やばい、多分どっちも警察でしょ。どっちもですよ、多分間違いなくね。そうだよね、やばいな。そうね、なんか、うん、ディープの前にもうはい、なんかはちゃまちゃが始まっちゃう。始まっちゃう。テンション戦ねえ。ダメだ、絶対ダメ。でもケイト選手、俺あんま情報意外と知らないの。なんかそうですね、というか多分本当に格闘技ずっと追ってて、いろんな選手の試合見てたら戦い方とかって皆さんご存知だと思うんですけど、うん、その1日、私の試合の時も1日に8試合とか10試合とかってしてたら、一個一個すごいじっくり見てる人じゃないと、いろんな選手の戦い方、あとはテレビでやってればね、パッてつけてみたり、そうそう、ね、時々あ、
こうドラマの後にずっとつけてて、あ格闘技やってる見ようみたいな、うん、他のバレーボールとかね、うん、みたいな感じですけど、基本格闘技ってあの U-NEXT さんとか、うんうん、そういうので多分探してみないと情報がなかなかないので、うん、そうだよね、うん、確かにね、そうですね、だから本当にちょろっとたまに見るっていうのがないかもしれない。今この前でもなんかあの U-NEXT で純奈出たんでしょ。来週です。来週？はい。あ、そうか。U-NEXT さんの、うん、あの生配信に出ます。へえー、どういうの出るの？あ、その試合の件についてです。あ、ケイト選手。そうなんだ。うん、なんかこう喋ってる感じ？まず練習、多分ケイト選手のコメントも多分聞いてると思うんですけど、うん、私のコメントとか練習風景とか、うん、で多分あれですかね、どういう。まあ、気持ちで挑むのかとか、うん、やっぱその試合を盛り上げるための、うん、で、多分、ね、ゲート選手は有名だから、多分私の情報まだないから、うん、まあ、よりそうだよね、はい、ダークホースだもんね。ダークホースですよ、うん、2戦目ですよ、まだねえ、ユーナはダークホースだからね、やばいよね。でも、この2戦目も、やっぱ本当だったらもしかしたらですよ、私まだ2戦目だからできないになるのかもしれない、うん、けど、私からしたら、MMA が2戦目なだけなんで、うん、まあそうだよね、そうです、そうです、そうだよね、あの戦いは続けてるから、そうだよね、そうそうそう、まあでも知らない人からしたらさ、2戦目でしょ、2戦目になっちゃうじゃん、ね、分かんない、普通の人の2戦目の感覚って、私に言わないでだって、年間50試合ぐらいして生きてるんですよ、それはかける26ですよ、うん、でだったら、ね、1戦目も2戦目、覚えてないもん、まあ、そうだよね、確かにね、分かんない、まあまあ、確かに、そう、いや、そこのなんか、そのギャップのズレがさ、みんなあるからさ、なんかジャイアントキリング、勝てばジャイアントキリングだみたいな、うん、とか、そう、本当、下克上だみたいな言われてるから、うん、分かんないの、その感覚が、まあ、そうだよね、うん、いや、挑戦者ってのは分かるし、うん、すごい嬉しいんですけど、なんか、分かんない、その何戦目だからみたいな。やば、俺もちょっと イメトレしなきゃ何のためジュンナがどうやって勝とうとしてるか俺もイメトレ予想してイメトレしなきゃいけない ね、そうですね、それ多分あの格闘技を好きな方って見るのが、うん、楽しいと思うんですよ、うん、あ、そうなんだ、予想したりこういう展開かなみたいな、そう、ね、外れてしまっても楽しいし当たったらオーラーみたいな、ね、っていうのをよく見ます。そうだよね、面白、そうですね、ケイトさん、ケイト選手なんかすごい有名なのは知ってるから、もうあのやっぱなんかもうフォロワーだって頑張って、もう純奈もうやっちゃえ最後一言やっちゃえ、でもやっちゃえ純奈、私が一番思ってる、ね、やっちゃいたい、ね、やっちゃえ純奈私が一番やっちゃいたいと思ってる、もう、ね、やっちゃえやっちゃえそうなんで本当にありがたいね、あのすごい選手とできるので嬉しいんですけど、やっぱりしっかり最後までほんと筋肉数、なんかだんだんこうね血が近づいてくると、練習も今結構きついんですけど、どんどんこう疲れ取るのを落としていくんですけど、気持ちは落とさずに自信持っていけるように引き続き頑張っていきます。試合楽しみにしててください。チャオー。